イナは保護した。とりあえず知識の蛇に戻るか。アイナは策謀たちがついてる。ハセオを攻めてもオーバンが戻らないことはあの子にも分かってるはずよ。少しそっとしておきましょう。君たちが戦ったあのモンスターはクビアのソーク、ゴモラだ。あれが本体じゃないってことか。いかにも。そしてゴモラは無限に増殖する性質を持っている。おいおい、それじゃあゴモラ単体への攻撃は意味をなすまい。可能性があるとすればクビア本体の駆除だ。クビアは非分の半存在。互いに戦ったところで力を打ち消し合うことにしかならない。最短の秘文を失った今、まともに戦えば私たちが消滅するだけよ。そんな。じゃあどうすれば。神と対話ができれば。神？聞いたことはないかね。かつてこのザ・ワールドには女神がいた。女神。神とは形、システムそのもの。このザ・ワールドを司った究極 AI アウラ。アウラ、そう呼ばれてたらしいよ。アウラ。女神。神はこのザ・ワールドに実在するのだ。え？この世界のシステムであった彼女なら、あるいは。だが、どうやってそのアウラと？あのオーバンでさえ歩めなかった道だ。容易ではないだろうな。グリーマレーブ大聖堂、デルタサーバー、隠されし禁断の聖域に行こう。よかろう、私が同行する。あの、私も行きます。アイナちゃん、兄さんから預かったものがあるんです。デルタサーバー、隠されし禁断の聖域にヤタを誘っていこう。アウラのことが何かわかるかもしれない。